はい。全国民平等に10万円給付はされない特別定額給付金の2回目、不公平感に不満の声ということで、給付金の情報についてお話しさせていただきたいと思います。で、今日この動画をご覧になっていただいている方は、個人の方でご覧になっていただいている方が多いと思います。で、個人の方で、新しい給付金の情報が出たらすぐに知りたいという方、あるいは給付金の情報が出たらできるだけ早く申請をしたい、あるいはできるだけ早く申請をして確実に給付をされたいと思っていらっしゃる方がご覧になっていただいているパターンがほとんどだと思います。新しい給付金の情報が出ましたらすぐに動画でお話しさせていただきますので、情報が出たらすぐに知りたいという方はぜひチャンネル登録をしていただければと思います。早速いきたいと思います。まず特別定額給付金の2回目っていうのは、まだあるかないか分かってないんですけれども、それについていろいろ噂されているといったような状況です。で、そもそも特別定額給付金って何っていうことなんですけども、これはコロナ禍にあった全国民に対して所得制限がなく一律で1人10万円を給付しますと、しかも非課税ですといったような給付金のことです。で、その2回目って何ということなんですけれども、これはここ最近国民の暮らしが非常に苦しくなっていると。我々は、我々一般的な国民というのはコロナ禍よりも生活が苦しいと、生活費負担がもう本当に苦しいといったような状況になっているので、これの2回目やってくれといったような声が上がっているといったような状況です。岸田首相に関しては、このような特別定額給付金、国民1人当たり10万円を給付するような給付金については、国難でないとやらないと、コロナ禍のような国難でないとやらないというふうに言ってるんですが、我々国民、一般的な国民の感覚としてはコロナ禍よりもきついですよと。で、コロナ禍にやるんであれば、今ぜひやってくださいよというふうにみんな思ってるといったような状況です。コロナ禍というのは、旅行業だったり食品に関するようなレストランとか、あるいは交通に関するようなところ、これはもう外出制限ありましたのでめちゃくちゃきつかったと。それはそうだと思うんです。ただ我々一般的な国民としてはコロナ禍よりもきついといったような現状があります。物価が上がっていて給料が上がってないという状況です。スーパーなどに行ってみるともう2割3割値上がりしてます。これも当たり前ですね。で、給料も上がっていないといったような状況です。最近新聞などでベア 5% といったような形で去年よりももう全員一律で 5% 給料上がってますよというようなことが出てたりするようなこともあります。で、それはあくまで大手の企業に限ったことで、ほとんどの国民が勤めている中小企業にあたってはほとんど給料が増えてないといったような現状です。ということは我々一般的な国民の大半は物価が上がり給料が上がっていてめちゃくちゃ苦しいと、国民の生活の下支えが必要という状態になっていると。コロナ禍のような国難でないという給付金やらないと岸田首相は言ってますが、今の方がきついですと、我々にとってはコロナ禍よりも国難ですと、非常に厳しいですといったような状況になっています。そういった国民の声を反映しない政策の結果、岸田首相の支持率というのはめちゃくちゃ下がっていると。2月の頭からここ最近にあたっての、いわゆるあれですね、世論調査によると、日に日に悪くなって、最新の世論調査では支持率 14% しかないと、不支持率に至っては 82%、ほとんどで評価しませんよと。5人に1人が評価しない、5人に1人が評価するという基準よりも低いといったような状況になっていると。もちろん裏金問題あります。ただ岸田首相がずっと国民の声を受けないような政策を続けた結果、めちゃくちゃ支持率下がっていると。で、この低い支持率では解散は絶対無理というふうに言われています。これ何のことかと。今年は衆議院解散があるんじゃないかなというふうにも噂されています。なぜかというと、自民党総裁選が9月にあるからですね。岸田首相がこのままの支持率でいったら、自民党の総裁選で誰が自民党の顔にしようと思うかってことですね。自民党の議員はもう誰も岸田さんを多分、党首として、当選総裁として、もう一度再選させようとは思わないはずです。想像してみてほしいんですよね。もうその後1年ぐらいで衆議院の任期が終わって選挙があると。で、その時に岸田首相が自分の選挙区の応援に来ると。それもしかしたら票が下がりそうですよね。
なんで、当然今年の9月の自民党総裁選そのままいったとしたら、この低支持率では絶対に岸田首相は再選できないといったようなことになります。で、ただ岸田首相としても首相でどうしてもいたいと、首相の座にどうしてもいたいというふうに思っているに違いません。岸田首相がみすみすと首相の座を明け渡すとは、到底思えないといったような状況です。で、ただいくらなんでもさすがに今回は国民も怒ってると、もう大激怒してるっていうのがあります。で、最近は、低い投票率、衆議院選挙があっても投票に行かないみたいなことが言われてますけれども、今回はさすがに選挙に行くでしょうと。一説には自民党が60ぐらい議席を減らしてしまうというふうにも言われています。まだ今のままだと、歴史的な惨敗をして与党から転落してしまうと、野党になってしまうというふうなことにもなる可能性があるというふうに言われてますと。与党から野党になるということですね。当然過半数割れをするというところですね。なのでこの岸田首相としてはこのままいったんではまずいと、首相でいられない、自民党総裁選も落ちてしまうということで、この自民党総裁選の前に衆議院を解散して自民党が過半数を確保して、そして選挙やった結果国民が過半数自民党に入れたんで、国民の支援を得たでしょうということで、この自民党総裁選についても再選するといったようなシナリオを目論んでいるというところですね。ただこのまま解散したんではもう絶対に無理ですね。議席めちゃくちゃ減らして過半数当然割っちゃうんで、そこで岸田首相何を考えるだろうというところで、この特別定額給付金の2回目もしかしたらやるんじゃないかなということです。昨年の末に経済対策案として減税4万円であったりとか、あるいは非課税世帯に対して給付金7万円するといったような政策が決まりましたと。ただその政策についても国民は支持してないというところがあります。その結果のこの低支持率なので、たとえこの1月から6月の通常国会が終わり、この6月から減税4万円というものが始まったり、あるいは政治資金規正法の改正をですね行って、今回裏金問題というのを解決するためにそういった政治資金規正法の改正を行ったとしても、このままこの低支持率っていうのが変わらない可能性もあると。岸田首相としては6月に6月まで通常国会があって、そういった裏金を解決するような政治資金規正法の改正を行い、6月から同時期で減税を開始して、減税4万円ですねを開始して、少し支持率を上げて解散というのを目論んでいたと思うんですが、全く国民は今の時点で評価してませんということなので、このまま動かない低支持率が動かない可能性はあります。そこで特別定額給付金の2回目のような国民に1人当たり10万円給付しますといったようなものをやってくる可能性もあるんじゃないかなというふうに予想していますと。で、実は給付金っていうのは結構繰り返し行われてます。コロナ禍でこの10万円給付されて、ここ最近はないように思うんですけども、実はその前、2009年にも1人当たり1万2000円出てますと。で、さらには、2022年あるいは2023年に関しては、非課税世帯に対して10万円の給付というものも行われています。給付金は必ず繰り返しあるといったような状況です。歴史がそのようになってますと。ただこの10万円という形でないということで言えばですね、国民の還元ということについては本当にたくさんの給付金があります。各自治体の給付金とかで、例えば今年もですね、徳島県の阿南市ですねに関しては、1世帯当たり10万円の給付っていうのが行われてたりとか、あるいは子どもがいる家庭、教育費が必要な家庭とかには子育て支援金とか教育の支援金があったりとか、あるいは給付金じゃなくても地域振興券があったりとか、住宅建てることによる支援金とか、ちょっと性質は違いますけれども生活保護があったりとか、あるいは福祉補助ということで、医療用費の補助とかそういうものもあったりとか、さまざまな給付金補助金があるといったような状況ですね。で、ただ、岸田首相が、そういった給付金やらないから不満だという声も多かったんですけども、ここ最近特に
我々の方でこの補助金の動画出していただいて非常にたくさん見ていただいてるんですけども、コメントもめちゃくちゃたくさんいただいてます。でその中でめちゃくちゃ多いのがここ最近ですね。この非課税世帯だけはもう特別定額給付金がもう何回もあるような感じだと、2020年2022年2023年3回10万円もらってるんじゃないかと、ここ最近で言ってもと。我々は2020年以来もらってないよと。しかも先ほどの話にあったようにこのコロナ禍よりもきつい状態になってますよということで、不公平感に不満の声がめちゃくちゃ上がっているといったようなことですね。公平でないと不満の声が上がっていると。非課税世帯だけ差別だと。10万円何回給付されてるんだってことですね。で税金を払ってない人に税金から払うなというコメントもめちゃくちゃ多いということですね。でただ逆のコメントも結構あります。いやいやもう税金払えないぐらい低所得で苦しいんだから、そういう苦しい人たちに給付してもいいじゃないかっていう声も、これも結構あったりとかします。ただだったら公平に一律で給付しろというふうな声もありますと。とにかくこの給付の内容について一律でないというところについて、不満の声がめちゃくちゃ上がっていると。公平でないということですね。とにかく国民に一律で給付するような給付金というのをやってくれと。それは苦しいってことだったりとか、ちょっと不公平なんで、全体に給付してくれっていうことだったりとか、さらにこの低所得の世帯には10万円というのは何回も給付されていると。もうなんなら毎年に近いぐらい給付されているということもあるので、いやもう全体でやってくれよということですよね。アメリカはコロナ禍で実はこの日本が10万円って言ってる時に50万円ぐらい給付があったといったような状況です。そういったようなものを踏まえて、今非常に苦しいということもあって特別定額給付金の2回目とにかくやってくれというふうな声がたくさん上がってます。でこの給付金に関する動画っていうのは本当にたくさんの方に見ていただいてて、視聴数も普段の動画でめちゃくちゃ多いという状況です。でコメントも本当にたくさんいただいてて、でおそらくこの国民の声としてこの給付金に関する動画のコメントって多分そういった内閣の方とかも見られている方もいらっしゃると思うんですね。でこの特別定額給付金の1回目っていうのはコロナ禍にあったもちろん給付金なんですけれども、本当は自民党としてはこういった給付金の案ではなかったですね。1世帯あたり収入の差があって、その収入によっては1世帯30万円給付しますっていう案だったんですね、そもそも。でただその案が出て閣議決定しましたと。その閣議決定した後に国民の世論調査でいやいやそんな評価しませんよと。国民1人当たり10万円給付やってくださいという声がめちゃくちゃあったと。でその声を汲み取って公明党が当時いやそういうような意見があるんで1人10万円給付やりましょうよということで自民党に突き上げた経緯があります。でその結果自民党は1回閣議決定はしたんですけど、その閣議決定を組み替えて国民1人当たり10万円給付となったような経緯が実はありますと。なので今回も国民の声としていやいや1人10万円給付やりましょうよということをどんどん言っていけばですね、この岸田首相も支持率を上げなきゃいけないというふうな状況があるので、その声を汲み取ってさらに国民に一律で10万円を給付するといったようなことになる可能性もあるんじゃないかと思ってます。なので、こういった給付金に関して賛成反対のも一言だけでも結構ですので、ぜひコメントで入れていただければと思います。そういった声もぜひ届けたいと思ってますし、ご覧になっているその内閣の方もいらっしゃると思うんで、ぜひそういったコメントを書き込んでいただければと思います。また給付金に関する新しい情報が出ましたらすぐに動画でお話しさせていただきたいと思いますので、そういった情報が出たらすぐに知りたいという方はチャンネル登録していただければと思います。ありがとうございました。